結構大丈夫。痛いのかな、どうなんだろう、気に障るくらい。気に障る。それぐらいです。朝ね結構ねツトーンって感じだったんだけど、そんなかな、今メイクしてるし。痛み止めはね朝飲んでから飲んでないです。もう切れてると思う。昨日はね痛かったですね。あとずっと血の味してたからさ、気持ち悪くて途中から抜いた歯もらった、見せないけど歯茎ついてた。そう、写真とね、写真とか映像とかね、わかんないんだよね。あんまわかんないかも。なんか砕いた歯もくれました。砕いた歯どうしよう、埋めたらいいかな。親知らず、なんかね痛かったの、親知らず。最初こっちの親知らずがね押されてて痛くて抜いたんだけど、そしたらこっちもさ抜きたくなるじゃん。あ、でもこう見たら腫れてる気がする。こっちもうないですよ、知らず。おにまんじゅうはこっちに詰めてました。明日は予防接種。もう行けるタイミングがなかったからさ、親知らず抜くの。だから行っちゃいました、昨日。ショールームね久しぶりにすると思う。なんかさ、ずっとここになんか食べ物入れて喋ってるみたい。
明日2回目です、ファイザー。実はなんかされてるのではやばいやつじゃん。涙袋はね、ブラウンのねやつ使ってます。あのなんだ、キャンメイクかな、のマットマットなんたらの一番で、ここに線引いてるから、ね、涙袋。うん、明日2回目です。絶対熱出るよね。でも寝る。そう、もうね、ラーメンのシャドウは3年ぐらい使ってない気がする。たまにつけたりするけど似合わない。明日はもう、明日は寝ます。明日、明後日、し明後日は寝ます。そしたら公園。そう、ラーメンつけなくてもね、なんか暗いのなんかなんだろう、茶色塗って線引いて、その下をぼかしながらちょっと暗めの塗った後に、上に若干薄いベージュみたいな、なんて言ったらいいんだろう、もう目の錯覚です。そう、熱出ると思うけど多分大丈夫だと思ってる。ガホは部屋オイルいっぱい食っちゃった。暑苦しくないですよ、膝。多分39度出たら39度でも歩けるんですよ。そりゃそうか。39度でもね、39度5分出るとさすがに壁這うけど、39度ぴったりとかだったら全然一人で普通に歩けるんですよ。38度も平気だから、39度越すかな、越したらちょっとしんどいかも。37、8度だったら全然ね動けちゃうんですよね。気をつける。38度5分で踊ってたことあるし、で多分いけると、関節痛いなみたいな感じ。うん、1回40度、40点何個とか出たことあるけど、夢見るんだよねそういう時に。なんかハンマーで
殴り大勢から殴りかかられてる夢とか見る。そういう時うんってなって起きるっていうか、なんだろうね、寝ようって思って目つぶった時にそういう夢見るの。そう、それかみんなの顔面がない夢を見る。いつもそう、高熱出た時ハンマーとかなんかもう本当に鉄の塊でこう顔が寝ててね、こう上から殴られてる夢見るか、本当にお母さんの顔がのっぺらぼうの夢を見る。高熱の時はだいたいその2種類見ます。あ、お腹なんてお腹が叫んでる、聞こえた今、うーってうーって言ってる。鳴き声ご飯も食べ終わりました、先ほど。明日は注射打って腕が死ぬからと思って洗濯機回してる。お風呂入る前にもう一回回して寝る。最近白目の調子がいいんだ。いい目薬と出会ったようです。白目がね、充血しやすいんですよ。こっち多分ちょっと今赤っぽくなってるんだけど、白くいてほしいんですよね。白目が白い方が顔が漏れるから。目薬これです。 V ロートコンタクトプレミアム、これちょっと高いかも、目薬にしては。コンタクト、そう、したままやるやつです。これにしたら充血しにくくなってるか。あとなんかピンクの四角のさあるじゃん、あれね、あれもちょっとね充血しちゃうんだよね。あれコンタクトなんか
白目を復活させてくれる目薬ってコンタクト、ソフトコンタクトがダメなのが多くて、でソフトコンタクトだからなんかなかなかないなって思ったけど、これは良いです。寝るときはコンタクト取りますよ、さすがに。あの家庭の医学で見て怖ーって思ったから気をつけてる、コンタクトは。うん、箱に書いてあります、ダメですみたいな。あ、昼寝とか寝落ちはつけたままかも夜ちゃんとしっかり寝るときは撮ります。これ何、さっきから降ってくるやつ、アボカドみたいな、いるアボカド、アボカドスマメキシコ、夜も久しぶりだからさ、わかんない。ポップコーン、嘘だ嘘だ。ユニット対抗戦はそうですね、楽しみにしててください。12月2日です。楽しみにしててください痛いユニットとか大感謝祭とか中野とか忙しい、まだあるんですよ12月カホやばいと思う。公演もあるしね、普通の。死んじゃうよ。中野は亀戸関がいいのかな。どうなんだろうね、亀戸関ってずっとカメラ持ってないとあれなのかな。これ分かんないよね。推しだって、推しがさ可愛く映る曲はさ撮りたいでしょ。ってなったらさ、ずっとさこうなる未来しか見えないよね撮影タイムのみなの。へえ、そうなんだ。顔何も知らない背取りも知らない。
可愛く撮ってくださいね。でも絶対下からの角度じゃん。あ、どうなんだろう、同じぐらいの高さにしてほしいよね。下からはしんどくない？なんかすごいの来た。はい、チーズ。親知らず抜いたこと言ったよ。今日抜くって。超突然言っちゃう。あとなんだっけ、あ、歌唱力の曲発表されてたね。なんかさっきから血みたいの飲んでる気がする。昨日さ、ずっと血飲んでてさ、ずっと血飲んでてさ、で名古屋の歯医者さんなんだけど、もう途中さ、最寄り駅着いた時ぐらいからさ、もうずっと吐き気してて、もう車、家向かう車乗ってる時も、うわ吐きそうとか思いながら乗ってたんだけど、血飲みすぎるとなんだっけ、赤血球かなんかでのなんかで気持ち悪くなっちゃうんだって。そう、血はね、なんか飲んでも意味ないって、吸収されないって書いてあった。昔の都市伝説とかでさ、若さ保つために若い子の血を飲んでみたいな人いたじゃん。意味ないやんって思って。お腹の中で固まらないのが、固まらないんじゃない？体内の血が固まらない、体温だからさ、固まんないんじゃない？酸素別にかさぶたになったりも多分しないだろうし、わかんないけど、酸化したりする？あ、まあするだろうね、途中で。何の話してたっけ？あ、そう、歌唱力の話。すっぽんの血？カメでしょ？カメさんよのカメでしょ？カメさん食べないよ、だって食べれない気がする、多分。申し訳ないけど多分好きな味じゃないと思う、顔の。
カメさんだよね。食べれないと思う。そう。あ、コラーゲン。フグは好き。フグ。フグね。いつだっけな。バズかな。バズのさ、風船のさ、回あったじゃんね。その時にフグ食べたんだけど、絶対食べれんじゃんと思いながら食べたら美味しかった。あ、そう、で、歌唱力がウルのプロローグです。なんだっけ、ドラマ見てました。岡田さん、岡田健、岡田さんと有村架純ちゃんの、もう一曲悩んだのがね、カブトムシと悩んだ。そう、少し背の高いやつ。悩んだんだけど、そう、プロローグにしました。そう、曲決まってるリストの中から選んで、で、過去に歌った曲は歌っちゃいけないみたいなルールがあって、お腹鳴っちゃった。そう、河合さんより黒岩くん派。うん、黒岩くん派。ドラマのね。そう、毎回そういうルールです。なので浜崎あゆみさんはありません。よいしょ、ホムラにすればよかった。髪色が惜しかったね。でもリサさんの曲はもうむずだから歌えない。あ、君がくれた夏も迷ったんだけど、サビに入るのがさ、一人じゃ無理じゃない？一人じゃっていうか、多分無理だなって思ってやめた。
難しいよ。行けたら進めたらいいですけど難しいと思う。わかんないけど難しそう。うん、リサさんは鬼滅からです。めちゃめちゃ新規。得意な歌、浜崎あゆみさんのブルーバードとか好き。歌うなら決勝決まってたっけ、わかんない。予選の放送が15、16だっけ。多分カボは15、16死んでるからさってなって死んでる。腕の注射うわーってなって死んでるから。カラオケ行ってないです。あの歌唱力の練習するためには行ったけど、それ以外は行かないかな。そう、ボイトレとかもしたことがないからね、わかんないんですよ。何をどうやったらいいのかわかんないからね。なんかまああれですよね、難しいよね。だからなんだろう、まあ行きたい行きたいし頑張ったけど、一番はやっぱファンの新しく見つけてくれる方とかもいてくれたらいいよね。うー寒いよ。そう、カホの部屋ついてないんだよね、暖房ないんだよね。こたつがある。多分ね、覚えてもらいやすいとは思う。髪がピンクだから髪がピンクだからもうちょっとあれ暗いんだけど。髪ピンクでめっちゃオフショルだから多分うん、覚えてもらいやすいとは思う。
そう、ホムラが良かったよね。グレンゲだけどね、どちらかというと。まあ、ホムラもピンクだったか。そう、おやしらず抜いたから定期的にちょっと険しい顔になる定期的になんかね、口内環境が悪いそう、今回なんか骨を削ったって言ってて、前回は歯茎切ったみたいなんだけど、ポニーテールはするかわかんない顔ポニーテールさ苦手なんだよね、自分のポニーテールって顔が丸いからかな。食事できてる。ええっってかぶっとるよみんなコメントが自分の好きな髪型ショートカット茶髪でちょっとハイライト入ってるショートカットで、ひし形のショートカットがなおさら好きです。ここがスってなってスボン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 でる、スボンでるって日本語あるこうなってるショートカットが好きです。めっちゃ可愛くないですか。この間いてさ、後ろついてっちゃったもん、可愛いと思って行く方向が一緒なだけだったんだけど、可愛いよね。そう、自分で結びましたよ。ちゃんとね、見てちゃんと見て、ほらここからちゃんとやってるからね、すごいでしょ。ボブは違うんですよボブはね、うん、可愛いと思うけど、
カオの超絶タイプのショートではないんですよね。こうここがこう首のラインに沿ってるショートカットが本当に好き。はってなる。でもゆずさんはボブが好き。黒髪の。あの浜崎あゆみさんのね金髪のねショートの時代があってね、めっちゃ好き。ハイトーンのショートってひし形のこう、まあ、ひし形って言ってもこうじゃないんですけど、こうなってるもう金髪のショートの時代があって、めっちゃ可愛いから見て。今もショートかも。あ、でもエクステつけたりしてるかも。最近ウルフ、ショートウルフっていいですよね。ショートウルフかわいい。そう、金髪ショートにしてみたい。いつかハイトーンで。よいしょ。というわけでランキングを見ます。1位、ありがとうございます。2位、ありがとうございます。3位、ありがとうございます。4位ありがとうございます。5位ありがとうございます。6位ありがとうございます。7位ありがとうございます。 SKA もずっと読めないと思いますよ、ランキング。悔しい。8位ありがとうございます。わーやばいこれ。9位ありがとうございます。ん、どうなってんだ。10位ありがとうございます。11位ありがとうございます。12位ありがとうございます。13位ありがとうございます。ありがとうございました。明日ワクチン頑張ってくるね。親知らずもと添い寝する。今日はあ、もういないいない、親知らずもういないんだった。残骸と。あ、いるわあそこに。早く直します。それではまた大富豪でお会いしましょう。バイバーイ。